よし、では続きをやっていこうと思います。管理棟でウィンと話すでは、マヤの情報を探すということやね。ルーカスがまあめちゃめちゃマヤと関わってるだろうということで引き続き探すんですけど、この家族写真さ、じっくり見えないんだけど、これが別れた奥さんか。何これ、幸せそうに見えるけど操作もできてないのかこれ。あ、なんか回転したような気がする。完全バグかな。でもマヤと関わりないんだったらもう別にいいんだけどさ。あ、こんなところに鍵が。鍵、これはきっと大事な鍵だね。え、なんか鍵ゲットしたんだけど、何これ。これ再起動したら見れんのかな。あ、これが分かれ、あ、違うよね。でもまあこの鍵がどっかで使えるはず。徹底的に家宅捜索させてもらうよ。なんか鍵かかってたとこなんてありましたっけ。引き出しは調べたよね。あ、あった。あ、タイプライター。なんか出てきた。なんだ、ただの原稿か。原稿？待って、足元の100万マイル。そうか、これマヤの作品だ。へえ、ちょ、読んでみますか。足元の100万マイル、直接的な表現は控え、もっと比喩的に、その街で獣が起き上がり、私を覗き込む、それは私になる、これまでもずっと私が獣だったのだ、しかしそれは後の話だ、今私は、一月の朝の、あ、1月か、1月の朝の凍てつく寒さに震えていた、引っ越しトラックに向かって一歩踏み出し、歩道に集まった人たちを振り返った時、溺れる人がどういう感覚なのかを瞬時に理解できた、父と母はお互いを見つめ、おばあちゃんは地面を見つめていた、旗から見れば頑固な家族だと思うかもしれない、私が家を出ることに不満なのだと、でも私は知っていた、彼らが泣いていたこと、そしてそれを私に見せまいとしていたことを、私の魂はこの人たちに握られていると思った、彼らと離れることは水中で呼吸しようとするようなものだった、私は手足をバタつかせることしかできなかった、18歳なんて昔すぎる、あ、違う、いや、ごめんなさい、ジュアさんって若すぎるね。字が細かくて、花はまだ子供じゃないか、前日の夜夕食の席におばあちゃんが言った、まるで私がそこにいないかのように、この子アメリカ人だ、父はまるでそれが理由だと言わんばかりに口を開く、私たちはもうみんなアメリカ人なんだよ、みんなと言っても兄のカイトは違う、カイトは東京で働いていた、野生の馬が引きずったってカイトを日本から連れてくることはできなかった、その野生の馬は私を唯一の故郷から引き離し200マイルのハイウェイを渡って獣が中心にいる町に連れてきた、その迷宮の中で私の魂を握っている人たちはそれを自身から引き剥がされることになるのだ、この気持ちはあらゆる文化圏の人間の共感を得られるだろう。ほー、マヤにはお兄ちゃんがいたってことでは、そのお兄ちゃん日本にいるってことか、っていうか東京で働いてるって書いてるな。あいつの本はどこ、腐るほどあったよね。嘘でしょ、全く同じ。あ、本当だ、あいつの本、ルーカスの本。獣が起き上がり私を覗き込む、それは私になる、これまでもずっと私は獣だったの、しかしそれは後の話だ、今私1月の朝のいですか。え、あー、本当だ。あ、ちょっと待って、お兄ちゃんの名前とか変わってるわ。へえ、
越しトラックに向かって、一歩踏み出した時、溺れる人がどういう感覚なのかを瞬時に理解できた。父と母はお互いを見つめ、アプリエーターは、地面を見つめていた。傍から見れば頑固な家族だと思うかもしれない。私が家を出ることに不満なのだと。でも私は知っていた。彼らが泣いていたこと、そしてそれを私に見せまいとしていたことを。私の魂はこの人たちに逃げられていると思った。彼らと離れることは水中で呼吸しようとするのも、この辺はもうまんまいしやな。18歳なんて若すぎる。カロリーナはまだ子供じゃないか。前日の夜、夕食の席でアプリエーターが言ったままで、私はそこにいないかのように。まあ、その辺ね、この辺ちょっと名前は変わってますね。この子アメリカ人だ。父はまじそれが理由だと4ばかりに口を開く。私たちはもうみんなアメリカ人なんだよ。見ると言っても、兄のデイビッドは違う。そう、兄の名前がデイビッドになってるね、カイトから。デイビッドはサンディアゴで働いていた。お、東京がサンディアゴになってる。野生の馬が引きずったって、あれ？カイトをチリから連れてくることはできなかった。あ、え？いや、もうほぼ盗作ですよね。でも言った通り、ルーカスの手は血まみれだね。そうだね。よし、来た。これこそ私が求めてた手がかりだね。よし、これは収めるしかねえな。盗作野郎がよ。サフィーに話さなくちゃ。サフィー、気を強く持つのよ、ここにいるから。何があった？何かあった？何？話でもあんの？え、なんか怒ってない？こっちは用なんかないけど。ソフィー、どうしたの？ソフィー、待って。何よ、私のこと嗅ぎ回って。探偵ごっこのつもり？しまった、聞き込みしてたのがバレてる。誰に聞いたのかは知らないけど、ちゃんとした理由があって。へえ、ちゃんとした理由ね。なら教えてよ、そのちゃんとした理由とやらを。今はええね、ソフィア助けて。お前は助けたいんよ。あなたが心配なの。ひどいことをしようとしてる人がいるんだよ。そう、誰？今は話したくない。しばらく一人にして。っていうか、ずっと。また嫌われてしまった。ショック。いやー、ちょっとなんか全てが絡まってるけど、報われてほしいな。マックス、お、スナッピングタートル、アマンダのとこやね。みんな集まってんな、関わった人たち。旅を続けてた時はこんな夜をいくつも過ごしたっけ。ダイナーにバーにモーテル。当時は一人でいるのが好きだった。少なくとも自分ではそう思ってた。おばさんは今でも私を実の娘みたいに思ってくれてる。クロエのお母ちゃんね。あれだけのことがあったのに、クロエに注ぐはずだった愛情を私に注いでくれてるのかも。自慢の娘になれるようしっかりしなくちゃ。こんなところで悲劇のヒロインぶってる場合じゃない。話し相手になってくれる人を探そう。アマンダに話を聞いてもらってもいいし、うん、ちょっと待って、日記が更新されてるな。15ページ。
12月7日、世の中ゾッとするような人間はたくさんいるけど、ルーカス・コルメネーロもその一人。威厳ある風を装ってるけど、他人を利用する天才。ジェファソンだって本性を見せる前は魅力的に見えてた。オフィスから追い出された時は本当に怖かった。あの接近禁止命令の画像をサフィーに送っといてよかった。何をしでかすか分かったもんじゃない。あんな最低な奴が父親で、ロビーは気の毒だな。気の毒といえばサフィーもこれだけの人に失望を感じさせられて、私も含めて。切ねー。よし、サフィーが生きてる世界のアマンダと話す。いろいろあるけど、これからどうするつもり？ダイヤモンドとレジ。どうって別にどうもしないよ。でも何かしないと惨めな思いをするだけだよ。ここが家なら飲みまくるんだけど、でもこの店年齢チェックあるし。店酒じゃ解決。なんだかみんな沈んでるみたいだね。あれ、ここは生きてる世界だよな。そうだよな。本人話すか。あ、先生。ブス。ごめんね、話の途中に。でもその反応はなくない。大丈夫？何のことですか？報われない恋をしてるんです。レジ、言いふらさないでよ。あ、何？先生はいいだろう。先生はあります？報われない恋。誰にしてんの？まあ、誰でもだろう。そんなの誰でもある。報われなかったりと、ない人はいない。まあ、とはよく言うよね。深いね、さすが。こんなに好きになるって思わなかった。レジーは忘れろって私もそう思うけど、こんな気持ちは生まれて初めてで、この先一生ないかも。あら、本気の恋には若すぎやんじゃない？かもしれない。でも新しい出会いもある。もしかしたら今の人に対する気持ちとは違うかもしれないけど、それはそれでいいものだよ。そうだといいな。相手は誰なんだ？まあ、そこまでは言えないよな。サフィーは弁解する余地もくれなかった。ソフィー、友達ぶる人もいるけど、もし本当の友達なら守るべき一線を尊重してくれるはずだよね。厳しい教訓ね。でも全員に純粋な意図があるわけじゃない。誰かにお怒りのようで。もうさ、こういうのさ SNS に書くのなんなん、マジで。なんかこう味方作りみたいなさ。なんかちょっとショックだわ。あ、もうです。今年のクリスマスのたった一つの願いは、クランプスで恋人を友達に紹介することだったのに、サンタにも叶えられないみたいだ。涙拭けよ。よかったら一緒に過ごそう。あれ、ダイヤモンドの好きな人モーデスとかだったり、どうなんだろう。モーデスいいやつだからな。あ、椅子。あなたが出会う人はなぜみんな不幸の目に遭うのでしょう。アルダーマン、近づくな。しばらく一人にして。っていうか、ずっと。ルーカスがマヤにしたことは絶対に許されない。きっとサフィーも随分苦しい思いをしたんだろうな。私は無意識のうちにそんな古傷をつついちゃってたんだ。真実を言うべきだった。あなたを殺してごめんね。今何とかしようとしてるところなのって。どっちの世界も最悪。うん、サフィーが早く許してくれるといいけど。よし、切り替えて頑張ろう。マックス、プレイヤーは最後までマックスの味方だからな。だってあれ、あ、またポラロイド写真。ぶっちゃけ私
ライブとかそんなに見に行く方じゃないんだよ。いや、そんなの絶対ダメだよ。私の攻略法その1、ライブ通いに付き合う。そういうことならノートを持ってくる。メモしたいから。じゃあ5回で、アマンダは面白くてライブ好きで超可愛い。最後のは太字でね。もしかして私のこともメモしてる？マックスについては何て書いたの？セクシーってのは外せないね。でもってミステリアス。これからもっと聞きしたいな。バンド演奏が始まる。なるほど。よし。あっちの私はとっても楽しそうだね。話しかけ入れ替われたらな。あ、グウェンも私もここ数日は散々な目に遭ってる。サフィが生きてる世界線だから、あのクビになりそうなあのハンター教授だよね。話しかけてみよう。あのグウェン、あんたとはよく会うな。お互いついてないみたいですね。あんたも明日懲戒審問が控えてるわけ？ヤスミンと揉めまして、彼女面と向かって嘘を。へえ、面と向かって。あんたは気に入られてるね。アドバイスあげる。もうやめな。カレドンは立派に見えて、実際は声だめよ。声だめ、実際は。あ、身体考えちゃうよね。 あれまたメッセージが。話してよサフィ、何があったの？話さずにいた間に舌は腐ってしまった。代わりに歯は鋭くなった。サフィ、折り返し電話してくれないか。だって、あ、瓶だ。サングリアの材料を選んでよと酔っ払って廃墟に侵入しようと持ちかけてきた友達のことを思い出すよ。今君のいる場所に廃墟になったボーリング場がたくさんあるというのに。あ、ダイのことだよ。君の知らない人さ。ほう。みんなが講義を受けてる間にキャンパスどうなんかあるかな。使用済みグラスの山。大繁盛だね。それか食洗機が壊れてるか。あと話せる人はバードにはなれないよ。お、なんで？なんかゲームしてる、うん、ゲーム中かな。前回バード2人でやった時はひどい目にあった。2セッションの終わり。よし、じゃあアマンダとお話ししよう。大丈夫だよね。アマンダ、仕事ぶりに見とれちゃう。やば、声に出てた。変な人だと思われちゃう。行く、よし、行きます。よう姉ちゃん、どうだい調子の方は。姉ちゃん、何、昔の不良の真似？違うよ、アマンダの真似。私なら、ヘイ彼女って言うけどね。ヘイ彼女もう古くない？期末でしょ。みんなテスト疲れかしけた顔しちゃってさ。飲めば気が晴れるよ。ショットでお願い。お好みは火を吹くような強いやつがいい？それとも激甘のやつ？おばあちゃん家に置いてあるような味の。強いやつ、激甘のやつ。じゃあ強いやつください。それじゃあ強いので喉が焼き切れちゃうようなやつ。メスカルだね。強いだけで深みはないけど。味なんかどうでもいい。むしゃくしゃしてんだわ。いろいろうまくいかなくてな。少しはすっきりした？なんかなんかどん底まで落ちきったかと思ったらまだ下に落ちてる感じ。あんたどんだけ重症なのよ。こりゃほっとけないわ。アマンダ、
ほら、元気出しなって。付き合うから。悲しみに浸らせて、そんなことして大丈夫？あら、いいんですか？だけど、仕事中でしょ、ね、なんか繁盛してるみたいだし。ちょっと楽しむぐらい平気。デートの約束したの覚えてる？そのデートをするってのはどう？今でも何するの？リベンジホースのメンバーを誘拐してここで演奏してもらう？まさか、うちなんかじゃやらないよ。本物のライブを見るのはちょっと無理かな。でもごっこならできる。そうなの？あら、ほら目を閉じて。よし、イヤホンでね。エディのライブハウスが見えてきた。通称ネズミの巣、レイクポートで一番の箱。リベンジホースの出番は11時から。夜もすっかり更けた頃だよ。会場は超満員。グラナイト城が吸う葉っぱの匂いが鼻につく。アレナ物販コーナーではエディが手を振っている。あれって何ですか？待って、アレナ物販って何？近づいてみると、ステッカーやピンバッジがいっぱい。どれもバンドのロゴ、馬の絵が描かれてる。正直言ってまあ下手くそだけど、でもパワフルで魂に訴えるような不思議な魅力がある。わかる気がする。ステッカーを買っちゃおう。はい、毎度あり。ねえ、バンドが下でサウンドチェックしてるみたい。まだ時間じゃないのに。見てみよう。階段気をつけて。セドリの1曲目は私のお気に入り、ファックメリーキル。ファックファック。ステージ正面の煙たい暗がりにはモッシュピッタ。煙たしよ、血が騒ぐ。いや、たぎってくる。血が騒ぐぜ、ベイベー。まあそこまでダサくないことを言ったとしてモッシュの波に突っ込むよ。モッシュって禁止されてるよな。あ、でも OK なとこもあるのか、バンドによっては。絶対誰かの肘をぶつけて目にあざができてるよ。なら、バーにあんたを連れ戻して氷を渡してあげる。あら、ライブはもう片方の目で見れる。ねえ、あのボーカル、ステージからダイブするかな？まあ、ステージってかボロいカーペットが敷いてあるだけだけど、彼女はギターを置き、観客めがけて大ジャンプ。誰も受け止めない。私が受け止めてやんよ。私はその着地点めがけて走り出す。待って、片手に氷持ってなかった？いけない、そうだった。あんたなら間に合うと思ったのに。まさかと思うけど、彼女冷たくなってる。え、でも彼女としては本望だから。帰り際バイキング式のお葬式に招待される。おお、アイテムがどんどん増えていくな。今まで見た中で最高のライブだった。こういう妄想全然するよね。だから言ったでしょ。さて、今回の収穫は微妙な馬のステッカーでしょ、モッシュでできた目のあざ、あとバイキング式お葬式の招待状。ごっこでこのレベルなら
生でリベンジ放送を見たらどうなっちゃうんだか。今日は散々な一日だった。でもアマンダのおかげで、なんていうか、明日は私のせいでもうみんなを傷つけずに済む気がする。アマンダイケメンや。何何、パコられるかって思ったよかった。ずっと言ってるよね、今日のこと。何があったの？あら、どこまでも優しいな。話しちゃう？どうしてそんなに優しいの？あ、またやっちゃった。距離の詰め方が急すぎるよね。でもじゃあどうすればいいの？嫌な女を演じる？それやめて、それ好きかも。いや、でも嫌な女か、振り回されたいかも。そう？ならよかった。そっちも割と得意だし。ほら、私って自分の殻に閉じこもってる子がタイプなの。それってつまり？あんたさ、店に来てからずっと自分のことまるで疫病神みたいに喋ってるよ。ごめん、私の勘違いかな。違うの。私マジでキスしたくなっちゃって、うん、あら。だけどあんたが同じ気持ちか分かんないし、一人で舞い上がってるだけかも。それでじゃまだチャプター3ですよ。盛り上がるの早くないですか？ちょっとだからそっちからキスしてくれる？え、なに？アマンダにキスする？離れる？え、やるだろ。大胆なのに弱くて。よし、これちょっと気になるな。みんなどっち選ぶんだろう。でもすごくゆりゆり引っ込み思案なのだから、お願い。こりゃまたずいぶん意地悪ね。マックス、あんたって本当ずるい。くっそ。あらー、おめでとうございます。私は無印の時思い出したんだけどさ、ウォーレンだよ、ウォーレン、ボーイフレンド。あの子どうなったの？いつ上がり？あと1時間。うん。でも先に進む前に一晩考えない？ベッドの上でそうしたいとこだけど、うん。カウンセラーに衝動的すぎるって叱られちゃうから。もう冷静すぎてムカつく。続きはまたね。じゃあ一旦私は仕事に戻るね。あら、恋人かどうかはまだ分かんないってことやな。先に進むのはまだみたいな感じ終わったから。まあ、キリがいいか、今回ここまでにしておくか。はい、ということでちょっと
いやーちょラブシーンまさかここで来ると思わんかった。なんかもうちょっと引っ張るかなって思ってたんですけれども、ありがとうございます。ということでお疲れ様でした。